背中毛玉よ。これ知らなくて。かわいそうに。めっちゃすごい。めっちゃすごい。餌場にもイカがおるのじゃん。欲しい？わかった。わかった。ここいっぱいあるのにと思ったよ。じゃあ、すごい、怖い。怖い。こっち側に一本食べちゃうわ。切るかな。怖いね。初めての子。この子らも初めての子。怖いねけど。これもせえ。これもせえよ。降ってくるから怖いねけど。また来た。怖い。食べへんのかな。綺麗な子。食べに来るから。いいんかな、この生のやつ。かわいい顔。
うわ焼酎類好きなんやな。うん好きみんな好きこれガブってさ出てくるの知ってんねんなこの子たちは賢いね。待てやくるくるするからな待てなくるくるするね。はいはいあれはいちょいちょいちょいえ、なくなったと思ったじゃん。うん、これ、これ、こっちこれ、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 こんなすると、はい、あれ、ほんだね。えっと、ほんと、なのね。これは生活感あるな。うん